りください。発車いたします。おつかまりください。ご乗車ありがとうございます。このバスは36系統平和島駅流通センター前行きは昭和島順間でございます。途中お降りの方はブザーでお知らせください。次は LTC 大森でございます。
着用の納骨を放送案にはこちらよりどうぞ。特上時内にございます。次、止まります。事故防止のため、ドアが開くまで席をお立ちになりませんようお願いいたします。
品島2番地、京浜島2番地でございます。